皆さんこんにちは、アンズです。こちらはさざなみインコのおもちちゃんです。おもちちゃん、あっちだよ、あっち。はい、ということで今日の動画はうちのね、鳥さんたちにフルーツとかお野菜を食べる喜びとか楽しみを教えたいなと思って、さっきね、いろいろスーパーでお野菜とかフルーツ買ってきました。おもちちゃん飼い始めてすぐの時に豆苗とか与えてたんですけれども、全然ね、食べてくれなかったわね。リンゴだけはね、すんごい大好きでむしゃむしゃ食べてくれるんですけれども、他がね、割とちょっと試したことないお野菜とかフルーツばっかりなので、今日はちょっとちっちゃく切っておもちちゃんとみりんちゃんに食べてもらおうと思います。そうだそうだ、その前に私最近海外のさざなみインコの飼育本をゲットして、さざなみインコちゃんね、野生下とか海外ではどういうフルーツを食べてるかっていうことを知ることができたんですよ。まあ一部紹介すると、バナナ、ブラックベリー、さくらんぼ、いちじく、グレープフルーツ、ぶどう、メロン、キウイ、マンゴー、プラム、オレンジ、パイナップル、ザクロ、ラズベリー、洋梨、桃、ピーマン、人参、セロリ、トウモロコシ、あとはハーブ系ですね。ハーブ系は20種類ぐらい食べられるみたいです。バジルとかローズマリーとか、結構広範囲にね、海外とかのさざなみインコちゃんは食べるみたいです。まあ、ただ今紹介したのはあくまでその飼育本に書いてある海外だったり野生下のさざなみインコちゃんのお話になるので、これがね、日本のね、飼育下のさざなみインコちゃんに合うかどうかはちょっとわかりかねるので、今お話ししたことはね、参考程度に覚えてていただければと思います。では早速フルーツたちをカットしていきますね。おもちちゃん、ちょっと待っててね。はい、ということでフルーツのカットができました。見えますでしょうか。いろいろとね、ちょっと今回入れてみたんですけれども、リンゴとイチゴとブドウと、あとパプリカ2種とピーマン。おもちちゃん食べてくれるかな。緊張してきた。多分ね、最初おもちちゃんね、これを近づけた時の恐怖心がでかいと思うので、ちょっとこっからはね、ゆっくりゆっくりやっていきます。じゃあまず最初こちらです。リンゴ、リンゴは昔から大好きだもんね。うん、上手上手、美味しい。これは飛ばしちゃった。うん、美味しい美味しい。やっぱリンゴは安定して食べてくれます。もう美味しい。もう美味しい。すごい上手。とは言っても、リンゴはもともと食べれたものなので、今日はね、ちょっと新しいものをね、食べる喜びを知ってほしいので、じゃあ次、赤パプリカいきます。ダメだった。やっぱちょっと新しいやつはドキドキするね。頑張れ頑張れ。ちょっと緊張するね。じゃあ次、黄色パプリカ。はい、どうぞ。嫌だそうです。次、ブドウです。ブドウは、中の種は取り除いてます。嫌だそうです。なかなかね、難しいね。いや、ちょっと、さっき短冊型でちょっと大きめだったので、ちょっと細かくしたものを今度与えてみます。形を変えるとね、食べれるパターンもあるって聞くので、何なら食べれそうかな。なんか好きなのある？気になるのありますか？あ、舐めてみた。今バナナ舐めてます。ちょっと苦手だそうです。うん、舐めてる。上手上手。気になるのね。はい、ということでね、おもちちゃんはやっぱりフルーツとかお野菜とかにまず恐怖心があるみたいなので、今から1時間ぐらいちょっとケージの中に設置してみます。それでね、気になるものちょっとでもね、食べれたらね、進歩だね。はい、ということでですね、1時間ぐらい粘ってみたんですけれども、2人とも野菜もフルーツもほぼ食べてくれませんでした。これは食べれる？もちちゃんやっぱりね、リンゴは食べてくれるんですよね。もし食べたらまた今度の動画でご報告させていただきます。
あとはもう慣れかなって思うので、もう定期的にねフルーツとか与えてみて、食べたらラッキーぐらいに思っときます。はい、ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまたね、バイバーイ。